こんにちは、しののめあきとです。今回はね、プロセカのね、プロセカちゃんの動画を撮っていくんだけども、お待ちかねのね、動画です。トラフィックジャムということで、絶対みんな待ってなかったね。なんならやるとも思わなかったんじゃないの？だいぶ昔の曲だから。でね、撮っていきたいんだけど、まずね、ちょっと言いたいことがあって、プロセカのね、動画で、今からね、撮っていきたいんですけど、俺さ、気づいたことがあってさ、なんかね、プロセカのさ、動画上げてる人ってな、いっぱいいるじゃん。なんかさ、それ見て思うんだけどさ、再生数えぐない？ なんかね、再生数えぐくない？あれ、本当に。もうなんかさ、それを見ちゃうとさ、俺がね、少なくね、感じちゃうと思うのよ、みんなもね、思ってると思うけど。でもね、実際のところはね、少ない。まあ正直ね、俺ももう少し、もう少しだけね、伸びてもいい気がするんだけどね。まあでもね、少ないとはいえどね、この少ない再生数でもさ、やっぱ見てくれる人がいるからちゃんとこう数字になってるわけよ。だからこの人たちにね、すごい俺感謝してます。本当に感謝してます。そのね、感謝の気持ちっていうのをね、皆さんにね、言葉で表すわ。夏休みの宿題ちゃんとやれ。はい、ということでね、やっていきたいんですけど、今回ね、何やるかっていうとね、トラフィックジャムもやるんだけど、まあ普通にやってもさ、面白くないって 今までの俺を否定してるみたいな感じになってるけど、初見じゃないのよ、トラフィックジャムね。で、今回ね、判定強化っていうのをちょっとね、実験してみたくて、意味あるのかっていうね。判定強化っていうのは、グッド以上がパーフェクトになるとか、そういうものをガン積みしたら、した時としてない時では、どれだけ差が出るのかっていうのをね、やっていきたいと思います。ちなみにね、判定強化する前の、結果がこちらですね。グレート15となっております。さあ、やっていこう。めちゃめちゃ長々でしゃべっちゃったけどね、しゃぶっちゃった。 しゃぶるな。いやね、本当にね、今回はね、MV 付きでね、頑張っていくんですけれども、頑張っていくっつってもね、初見じゃねえや。今やってるわけじゃないんだけどね、プレイ動画見ていくって感じね、俺の。はい、もういきなりね、初段から見えたでしょ、みんな。グレート出てんのよ。初段の最初の1コンボから、1コンボっていうのかわかんないけど、1コンボからね、グレート出ちゃってんのよ。恥ずかしいよね。めちゃめちゃ恥ずかしいよね。で、今頃トラフィックジャムね、やったところでね、伸びるかっつったらね、正直よくわかんないんだけど、まあ、とりあえずね、ちょっと俺もやりたかったんで、なかなかね、動画撮る機会がなくてね、トラフィックジャムの動画を撮る機会がなくてですね、なんか、やろうやろうってね、追加された時から思ってたんだけど、なんかやる やる気うせない、うせたっていうかさ、やる気がなくてさ、明日にしよう、明日にしようって言ってたらさ、なんか、結局やんなかったみたいな感じだから、こういう機会にできて本当に嬉しいわ。ここ好き。なんか小羽ちゃんのさ、声めちゃめちゃ何でも合うよね。みんな思わない？小羽ちゃんの声さ、何の曲でも合うことない？マジで。何歌っても合うよね、あの子。すごくない？本当に。俺ね、マジで思ってる、それは。小羽ちゃんは、めちゃめちゃすごい。俺の推しでは全然ないんだけど、全然とか言ったらあれだけど、普通に俺の推しではないんだけど、めちゃめちゃいい。ここ好き。いい。めちゃめちゃいい、今の。でって、なんかこう、いいね。いいね。なんかいいね。言葉では表せない凄さがある。はい。いいね。今んとこ、譜面も結構好きなんだよね、これ。なんか純粋に攻めてる感じがする。ここも好き。なんかこういうね、なんか、ギターソロみたいなの俺めっちゃ好きなんだよね。で、そのまま進んでいきます。この独特なさ、なんかピースサインみたいなさ、MV もなかなかいいよね。俺めちゃめちゃ好きなんだよね。さあ、黄色が主体としたね、レッド上等みたいな。よし、フルコンボ来ました。いいね。そこじゃないのよ。そこじゃないのよ、今回見ていくの。はい、ちょっとね、判定強化した成果を見ていきましょう。はい、見た？みんな。グレート12。わかんのよ。いや、みんなわかってるでしょ？でもそれ言っちゃダメ。言っちゃダメなの、絶対。それは、禁句よ。言っちゃダメなの。そんな変わんね。